最後の歌。ストーリー、中山幸子。出演、大川康樹。この村では、人は死ぬときに最後の歌を聴くと言い伝えられている。それがどんな歌だか誰も知らない。そういえば、あの家のばあちゃんが死んだときは、ウミツバメが随分と鳴いていたな、とか、灯台森の家の小さな女の子が死んだときは、母親がずっと、子守歌を歌っていたらしい、とか、たまにそういう話が出るくらいで、普段はみんな歌のことなんか忘れている。ああ、でもあの女の子の時は霧の夜だった。涙に滲んだような灯台の明かりが一度だけまた咲いて、今連れて行かれたんだとみんなが知った。日頃遊んでいた砂丘にはピンクのスコップが置き忘れたままになっていて、まだ誰も片付けようとはしない。砂丘からは沖を流れる黒潮がキラキラ光って見えた。その砂丘のそばの古い家には、身内のいないじいちゃんが長い一人暮らしを続けていて、俺は絶対に歌なんか聴かない、絶対に死なないと言い張っていたが、ある朝、何とも言えない幸福そうな顔で死んでいるのが見つかった。偏屈なじいちゃんだったが、よっぽどいい歌を聴いたに違いないとみんなが口々に言いながら葬式を出した。最後の歌ってどんな歌だろう。僕はそれが気になり始めた。恐ろしいのか、懐かしいのか、悲しいのか、心地よいのか。ある年のまだ寒い頃、親戚に病人が出た。若い頃は村を出てマグロ船に乗っていたおっちゃんで、他にもいろいろ無理をしたらしい。僕はいそいそと見舞いに行った。おっちゃんは思ったより元気そうで、春になったらと言った。春になったら俺の葬式に来いよ、と言って寝返りを打った。おっちゃんは本当に春に死んだ。おっちゃんは僕に小さなモーター付きの船を残してくれたので、僕は葬式の翌朝早く海に出た。沖には藍色の黒潮が流れていた。その流れに乗って春にはクジラがやってくる。黒い背びれが水面にいくつも立ち、水が盛り上がったと思ったらすぐそばに背中が見えた。白い飛沫を飛ばしながらクジラの群れが遊んでいた。僕はクジラが歌うという話を思い出した。クジラは歌う。道に迷わないように。クジラは歌で道を見つける。だから孤独を恐れない。空は晴れ、海は青く、あたりには船の影も見えなかった。
おっちゃんは歌になって黒潮を越えたんだなと思った。